昨夜の爆発はあれだな。どうやら隕石らしいな。早速調査や。オッケ聞こえたような気がしたんだ。姫？ちょっと止めて。気のせいか。いや、確かに聞こえた。大吾。大丈夫か？ちょっと怪我してるみたいなの。青市。翻訳機の効果はあった？ダメです。地球上の言語にしか使えないみたいですね。でも彼女の話を録音したんで何とか解析してみます。そう、あの子はやはり宇宙から来たのかしら。私は宗形、彼は大吾、君はルシア。ルシア、いい名前だ。ルシア、どうしたんだ。なんだ、教えてくれ。追いかけてくる敵から守ってくれって言ってるんですよ。
シアン、ここにいる限り大丈夫なんだよ。他にも誰か追いかけられてるのか。怪物はルシア以外にも誰かを狙っているんですよ。奴の狙いは何なんだ。次の犠牲者が出る前に何とか手を打たないと。ただいま戻りました。ご苦労様。隕石の調査は終了しました。早速破片の分析にかかります。頼んだわよ。はい。ポリタイ、ん、この前の赤峰山に落ちた隕石と同じかどうか分析してもらえませんか。同じもんで構成されてんじゃん。やっぱり両方とも同じですか。あれ、どないした。破片からモデリングしてみたんですが、これ隕石かと思ったらカプセルですよ。カプセル、これを見てください。今モニターに出します。カプセルの中身はどこ行ったん。一つはここに保護されているルシア。そうするともう一つのカプセルにも誰か入った可能性があるな。どうしてルシアは脱走したんだ。大吾、
落ち着いて。あの怪物は必ずルシアを狙う。ヤズミ隊員、ルシアのブレスレットの信号をキャッチして。了解。しました。かなりのスピードで移動中です。このまま進むと赤峰山です。赤峰山隕石、いやカプセルの落ちたとこや。あ、もう一つのブレスレットの信号が。どこだ。赤峰山中です。それが怪物に追いかけられてるもう一人だ。隊長、ガッツ出動。了解。怪物は持ち去った。あのブレスレットに何の意味があるのかしら。ブレスレットが何かの証やとしたら、ひょっとしてこれはゲームですよ。ゲーム？それも恐ろしいハンティングゲーム。私たちは標的として銀河系に放たれたのです。ルシアの話の翻訳ができました。ダグ隊の言う通りです。ルシアたちはブレスレットをはめられ、獲物としてカプセルに積み込まれ宇宙に放たれた。奴はそれを追いかけてハントして、ブレスレットは証拠として持ち帰る。なんてやつだ。ルシアは早く保護しなくては。隊長現れました。場所は朝日岳です。本部より副隊長。はい、長田。姿を現したわ。朝日岳に飛行物体。了解、急行します。行くぞ。了解。了解。一発を見ましてやるぜ。消えた。
最後。ルシアを地球人として葬ってあげようじゃないか。それが守りきれなかった我々のせめてもの罪滅ぼしだ。彼らはそれで喜んでくれるんでしょうか。悲しみに覆われてるこの空を越え
真由美の恋人タクマが乗った航空機の消息が絶たれた。怪獣ガゾートがパワーアップして現れたのだ。次回ウルトラマンティガ幻の失踪、お楽しみに。